久しぶりじゃのう、アザミ。マナ。ふん、しょぼくれた顔をしよって。半年ほど前までは東月学園総帥として威張り散らしておったくせに。どうせ自分に都合の悪いものを意地悪くいびりまくっておったんじゃろう。目に浮かぶようじゃ。君こそ勝手に出て行ったくせに、いつの間にか WGO のブックマスターに就任して随分偉そうじゃないか。相変わらず口うるさいし。黙れ陰湿男。うるさい変な眉毛女。なんだか初めて会った時を思い出すの。そうだな、あの頃のお前と来たら全く抜け殻のようじゃったの。サイバ先輩を失ってからの僕はうつろだった。実決として国内外の仕事に出向きながらも常にすさんだ気持ちで皿に向かっていた。でも誰だこの品を作ったのは。僕ですが。この味はまるで温泉がぬるすぎた悲しみでドラミングを忘れたマウンテンゴリラのような味である。は？まったくひどい皿だ。熱がこもっておらぬ。僕の皿がひどいだって？お前何か怒りや憤りを感じておるな。ならばそれすら美味に変えてみせよ。それが東月の料理人のあるべき姿であろう。その言葉撤回させてあげますよ。しかし見るからに陰湿そうな男じゃの。しかし口うるさい女だな。変な眉毛だし味でギャフンと言わせたい。あの時はそれだけだった。うん、悪くない。前よりはかなりマシだな。マナは僕に再び料理への情熱を取り戻させてくれた。君となら料理の地平をどこまでも進んでいけるかもしれない。そう思った。だがコクが足りない。まあ私じゃダメなのかしら。エリナも神の舌を持っているようだ。2代続けてこの苦しみをエリナも味わうというのか。神の舌は傷つき消耗していく宿命。君の速度は僕が支え続けられるほどゆっくりではなかった。お前もいろいろあったんだな、ね。